ダンダンベルカ。皆さんこんにちは。ダンダンベルカの時間です。2022-23 シーズンも引き続き長崎ベルカの取材リポートを担当します。よろしくお願いします。さて今回はベルカファンの皆さんにもぜひ注目してもらいたい高校生を紹介します。長崎ベルカのあの選手からもエールが届きました。いよいよ今月末に迫った高校生バスケットボール最高峰の大会の一つ、インターハイ。男子の代表として出場するのは長崎工業高校バスケットボール部です。先月開催された県高層体トーナメントを勝ち進んだ上位4チームで争う決勝リーグでは、長崎西、長崎東、長崎工業の3校が優勝をかけて最終戦までもつれ込む展開になりました。優勝するには12点差以上の勝利が必要な長崎工業は、切れ味鋭い速攻とスリーポイントで得点を重ね、長崎東を突き放して初優勝、インターハイへの切符をつかみ取りました。長崎工業が目標として掲げているのは、どの試合でも100点ゲームです。去年のウィンターカップで自分たちが負けた時にみんなで話し合って、今年のチームは1試合に100得点を取れるチームにしようと決めました。去年の敗北からひたすら磨き上げてきた攻撃的なバスケ、インターハイに向けてさらなる強化を行っていました。相手のディフェンスをかわし、一気にゴール下までボールを運ぶドライブからの得点です。これまで長崎工業の攻めの主体であった速攻と決定力の高いスリーポイントに加えて、このドライブからの得点でさらなる得点力アップを目指しています。1試合に100得点という目標を掲げていて、高層帯では準決勝決勝では1回もクリアできないので、高層帯の時よりももっと走ってディフェンスも粘り強くやって、全国ベスト8になれるように頑張ります。全国の舞台での活躍を目指す高校生バスケットボーラーに、長崎ベルカの選手からエールが届きました。長崎工業の男子バスケットボール部の皆さん、はじめまして、長崎ベルカ36番の榎田です。インターハイに出場するということはまずおめでとうございます。僕自身寮生活をしてて、ほぼほぼもう毎日一緒にいたんで、そこはすごい自分の人生の中で大きな財産になったり、やっぱりいくつになっても友達でいたりっていうのはすごいあったりするんで、そこはすごい高校生の3年間っていうのはすごい人とのつながりっていうのも大事にしてほしいなとは思います。楽しんでバスケットして、そしてそれで一つでも多く勝利を掴んできていただきたいと思います。応援しています。頑張ってください。自分もモップの係で間近で見たことあります。体つきも一人一人の個人のスキルもですし、なんかやっぱすげえなと思いました。休みの日とかもめちゃなんか遊び行ったりして仲いいんで、この最高の仲間とバスケが全国の舞台でできるということに感謝して、一戦一戦楽しみたいと思います。最高の舞台での躍動を目指して、長崎工業の熱い夏が始まります。インターハイベスト8頑張るぞ。おー、長崎工業の生徒たちはベルカの選手の試合を見に行くことで、粘り強さや力強さ、アップ中の動きなどを見て刺激を受けることがあったそうなんです。そういった学びが初優勝につながったのかもしれません。
今年のインターハイバスケットボール競技は今月27日から香川県で行われます。工業高校ということもあって3年生のほとんどがこのインターハイを最後の大会となるそうなんです。悔いの残らないように一生懸命頑張ってほしいと思います。さて、長崎ベルカは気になっていた新加入選手の情報を次々と更新していますよね。まずは三鷹健太選手、 B2 リーグの熊本ボルターズからの移籍です。身長202センチ、体重106キロ、恵まれた体格を持ったパワーフォワード兼センターです。続いてはジョーダン・ヘディング選手、フィリピン国籍でベルカにとっては初めてのアジア特別枠の選手です。フィリピンではナショナルチームの代表経験もあり、東京オリンピックの予選にも出場しました。どんな選手なのかまだ謎に包まれている部分も多いですので、しっかりと取材を重ねていきたいと思います。それではまた来週お会いしましょう。頑張れベルカ。